あの時と同じです。心が離れています。こたびはどこに行ってしまったのだ。誰の心とつながっている。神様ば連れて帰るって。そうか、なかなかお戻りにならんサクナ様たちを案じ、心だけで迎えに行ったか。ほんにこいつはふらふらとしょうがあんめえな。でも今は信じて待つしかねえ。あいつがああしてるように。ただ祈るしかないというのか。この頂の世でオラたちは何に祈ればいいんすかよ。ほいなの決まってるっちゃ。サクナとカイマルだべ。あいつらだって神様なんだ。私の信じる神はやはり違います。見るて。でも二人の帰りを信じることはできます。私も私の神に祈りましょう。サクナとカイマルを私たちのもとに。やっぱりわしは消えてしまうんじゃな。悔いはないはずもないが。ご立派でしたぞおひいさま。わしらは一体どこに向かっているんじゃ。ふもとの世だとすると人にでも生まれ変わるのかの。願わくばまたおひいさまのもとに生まれ変わりとうございます。私もじゃ。せいぜい甘えさせてくれよ。どうした、何故に止まる。何か来る。光るものが。わかる、わかるぞ。これは。大きくなりましたね、サクナ。母上、母上なのですね。あなたが大水地を下したことで、その腹にあった私たちの魂が解き放たれたのです。私たち、もしや父上もご一緒か。おう、たきりみ様。玉は父上。出れる気持ちは同じですが、こう、他にもっと。本当ね、仕方のない人。羽衣よ、忘れましたか。お前の正当なる主は私です。力の代価を払う務めはこの私豊花が果たすべきもの。どうか我が子をサクナを連れて行かないで。感情が合わねってなら俺のもつけとくぜ。一騎当選の先人たけりび様の魂だ。光栄に思えよ。そんな、せっかくまたこうしてお会いできたというのに。私たちはとうの昔に死んだ身。もはやお前にしてやれることはこれ以外何もないのです。それならいっそ私もお連れください。ずっとこの日を夢見ておりました。幾夜も泣きながら床に着いたのです。寂しかったんだよ。お前はもうガキじゃねえ。力を尽くし誰も成し得なかったことを成したんだ。胸張って仲間のとこに帰れよ。こいつを連れてな。カイマル。あなたを求め心だけでさまよっていたところを私たちと同じく大水地に捕らえられてしまったのです。サクナ、帰る帰る。こいつ喋るぞ。あらあら、これはベソをかいてはいられませんね。このようです。誰かが連れて帰らねば。こら、お主のせいで家族水入らずが台無しではないか。
お別れが言えてよかった。名残は惜しいですが、たとえ世を隔てても、私たちはずっとお前を愛し、見守っていますよ。はい。忘れるな。お前は俺たちの子だ。はい。タマよ、苦労かけちまったな。サクナをよくここまで育ててくれた。これからも頼むぜ。はっ、この命ある限りお仕えいたします。父上、母上、どうかご達者で。サクナは生きていきます。さようなら。できたか。はて、カイマルの姿が見えませぬが。わしと一緒におるよ。うちに帰れば目を覚ますはずじゃ。はあ、いい天気じゃの。帰ろう。